これからご紹介するゲームは家族や友達、大好きなあの人たちと一緒に冒険できたら、そんな願いを叶えるゲーム、それがミートピア。いろいろな顔のパーツを選んで作る似顔絵キャラクターミー。このゲームでは主人公やその仲間、町の人、お城の王様、お姫様に悪の大魔王まで、全ての登場人物をあなたの好きなミーにできます。仲間たちに性格や職業、決め台詞を設定すれば個性が際立つあなただけのキャラクターに。ここでパワーアップしたミー作りをご紹介。任天堂スイッチのミートピア限定の機能メイク。パーツの形や色を変えたり重ねたり、ミーを飾り付けることができます。ウィッグをかぶって頭もおしゃれに。工夫次第でこんな風にアレンジすることも。ちなみにミーは自分で作らなくても他の人が公開しているミーをダウンロードすることができます。この冒険の目的は、大魔王に奪われてしまった人々の顔を取り戻すこと。仲間と共に冒険へ出発です。別れ道やアイテムの入った宝箱、仲間とのおしゃべりやキャンプなど、さまざまな出来事があなたを待っています。さて、冒険につきものなのがモンスターとのバトル。強力な呪文を唱える魔法使いや、回復が得意な僧侶、歌って踊って仲間をサポートするアイドルなど、選んだ職業によって使える技はいろいろ。さらに性格もバトルに影響します。例えば優しい性格ならピンチの味方をかばってくれます。一方、優しすぎて敵にとどめを刺せないことも。頑固な性格は攻撃に納得がいかず2回攻撃してくれることがある反面、時々味方の回復を断ったりと、性格によって思い思いの行動をとります。冒険の合間には宿屋で一休み。ここで重要なのが部屋選び。同じ部屋を選ぶと仲間のいろんな一面を覗き見ることができます。そして仲良くなれば好きレベルがアップ。バトルでも手助けしてくれたり、アイテムをくれるなどサポートしてくれます。でも時には仲が悪くなることも。相手の活躍に嫉妬したり、大喧嘩に発展したりと思わぬ展開に。早めに仲直りさせてあげましょう。他にも料理を食べて能力をアップしたり、お小遣いをあげて武器を買ってきてもらうなど、ミーたちはどんどん成長していきます。もっと仲良くさせたいならデートがおすすめ。カフェや釣り、映画館などデートにぴったりなスポットを豊富にご用意。思い出作りも大切な冒険の一部です。冒険を進めていると馬が仲間に加わります。見た目はもちろんアレンジ可能。馬も冒険の大事な仲間。仲良くなれば
バトルで心強い味方となってくれるでしょう。あなたの知ってるあの人と世界を救う冒険の旅へ。ミートピア。